恐ろしすぎて善行を積むしかねえって普通思いますよね。はい、臨床寺住職の京友です。今回は地獄について科学してまいります。科学というのはもともと知るという意味です。これを知らないと今地獄にいるってことすらわかりませんから、この地獄という思想について知っていただきたいということですね。仏教には地獄という言葉があります。前回お話しした10階の最下層で恐ろしい状態のことです。果たして本当にそういった世界や状態があるのでしょうか。私はあると言わざるを得ないという立場でお話をさせていただきます。地獄についてですが、戸田京友が日蓮宗のお寺に生まれ、現在までのさまざまな修行の中で得た知識情報です。これが正しいとか絶対であるということはありませんので、一つの説としてお聞きいただきたいと思います。地獄、それは地の獄と書きますが、すごく恐ろしいイメージです。地獄っていう例えって結構あるよねって話になりますが、じゃあ地獄ってどういうことなのっていうことで、前回の輪廻についてとも重なっております。そちらも合わせてご覧いただくと分かりやすくなりますのでご参考ください。地獄、それは10階の最下層で永遠と思われるような時間をかけて苦しみ抜く恐ろしい世界です。インドから中国を通り、さまざまな思想の中から生まれた観念であると言えましょう。また、地獄は奈落とも言い、地獄に落ちることを奈落に落ちるとか言いますが、これは梵語の奈良かを漢字に音写した奈良かが転じたものです。日本の劇場における舞台の下や歌舞伎の花道の床下の空間を奈落と言いますが、由来は深く暗いところにあるからというのが一般的で、また一説には華やかな舞台の裏には常に嫉妬があり、それが怨念となった魔物が薄暗い舞台下に潜んでおり、時折これが悪さをするから舞台事故が起こるとかつては信じられていたことによるものとも言われております。よく激辛ラーメンとかカレーとかで地獄の何丁目とか、病気になって毎日が地獄、家庭内の問題で地獄の環境とか戦争中などはまさに地獄とはこのことだという状況になっているわけです。とにかく苦しい、辛い、悲しい、憎い、恨み、つらみ、妬み、そねみ、ひがみ、肉体的、精神的に全てマイナス波動のオンパレードが地獄であると言えるでしょう。供養の話から毎回言っておりますが、善行を積めば険しいながらもどんどんレベルアップして仏の道を歩いていけますが、その逆もまたしかりということです。ネガティブな感情で悪行ばかりを働けばレベルダウンして地獄行きは免れないでしょう。坊主チャンネルでは、どんなことをすると地獄に落ちるのでしょうか。恐ろしいですね。仏教では基本的に破ってはならないとされる約束があります。これを戒と言いますが、代表的なのが五戒といって、これを犯した者は地獄に行ける権利を得ることができます。1、不殺生、生き物を殺さない。2、不妄言、嘘をつかない。3、不中盗、盗みをしない。4、不邪淫、享楽に溺れない。5、不穏酒、酒を飲まない。皆さん、ほとんどの方が地獄行きですね。ちょっとストップで、金ちゃんちょっとやってるからね、ほら、そういう私も地獄行き決定です。現代社会において1番目の生き物を殺さないですが、まず不可能です。お肉を食べて生きております。魚だって魚肉です。
私は動物の命は奪いませんと言って野菜しか食べない人もいらっしゃるらしいのですが、植物には命がないとでも思っているのでしょうか。2番目の嘘をつかないですが、これはどうでしょう。嘘も方便などと言って堂々と嘘をついていませんか。3番目の盗みをしないですが、これは盗んだことのない人の方が多いのではないでしょうか。4番目は早く言えば不倫ですね。5番目はお酒を飲まないということです。皆様はいかがですか。私はあれですね。なんて言うんでしょう。坊主チャンネル GoTo キャンペーン真っ最中の地獄ですが、皆さんのために様々なコースが用意されております。わかりやすくレベル分けがされていますので、犯した罪とその契機を少し解説してみましょう。まずレベル1は統括地獄、犯した罪殺生。人間界の時間に換算すると1兆6653億1250万年にわたって苦しみを受けることになる。レベル2国上地獄、犯した罪殺生盗み13兆3225億年。レベル3集合地獄、犯した罪殺生盗み邪淫106兆5800億年。レベル4共感地獄、犯した罪殺生盗み邪淫恩樹852兆6400億年。レベル5大共感地獄、犯した罪殺生盗み邪淫恩樹猛虎6821兆1200億年。レベル6消熱地獄、犯した罪殺生盗み邪淫恩樹猛虎。仏教の教えとは相入れない考えを説き、また実践すること。合計4568兆9600億年。レベル7大消熱地獄、犯した罪殺生盗み邪淫恩樹猛虎邪見二相童女などへの強姦43計6551兆6800億年。無間地獄、犯した罪殺生盗み邪淫恩樹猛虎邪見父母アラカン殺害349計2413兆4400億年といった感じで、犯した罪の種類により行き場所が変わり景気も違うようです。恐ろしすぎて善行を積むしかねえって普通思いますよね。この地獄の入り口がまさにこの地球上であり、レベル1の統括地獄にも到底及びませんが、この世こそが地獄であることは間違いないようです。繰り返しこの地球に生まれては苦しみ、もはや正常な判断ができないまともではない精神状態に陥ってしまっているのがこの地球上なのです。そしてその状況を作り出している者たちがいるとすれば、あなたはどう思いどう行動しますか。罪を重ね悪行三昧に陥るのには、まず毒に侵されなければなりません。その重要な毒素が3つあります。それを仏教では貪嗔痴の三毒と言います。1つ目が貪りの心。人間いろいろな欲がありますが、代表的なものを挙げると、まず金銭欲、睡眠欲、性欲、愛欲、物欲と欲しがって貪る状態です。ないものは欲しいですが、度を超えるとおかしくなりますよね。2つ目が怒りの心。あなたは常にイライラしていませんか。何か理由はわからないけどイライラする。怒りっぽくて周りにも迷惑だと思われるレベルです。怒りは肝臓にも悪いから怒るのはやめましょう。3つ目が愚かな心。あなたはぐちぐちと文句ばかり言っていませんか。自分のことは棚に上げ、いつでも人のせいにして自分は悪くないとダサい言動に至っていませんか。口は災いのもとですから、良い言葉を発しましょう。ありがとうやついてるといった言葉が効果的です。このように毒を自ら生み出し、毒の沼にはまり地獄へ GoTo している状態が目の前にある。いえ、今地獄真っ最中であることにも気づかない。
気づけない惨状であります。そして気づかれないようにそーっと毒をマシマシにしてその悪い状況を加速させている連中がいるとしたら、あなたは信じることができるでしょうか。チャンネル登録お願いいたします。その恐ろしい家の中で火事に気づかず遊んでいる、地獄にいることにも気づけない状態なのです。賢明な方は何の話をしているのかもうお分かりだと思います。